今回はスマホの動画編集アプリキャップカットを使用して文字の中に映像が流れる動画の作り方をご説明していきます。こんにちは、ジェマです。このチャンネルでは初心者の方向けに動画や写真カメラに関することをお届けしております。またスマホのみで動画の撮影や編集を行う方法というのもたくさんアップしておりますので、ご興味のある方はぜひチャンネル登録していただけますと嬉しいです。今回はキャップカットを使用した文字の内側、中に映像が流れる動画の作り方なんですけれども、今回はそのキャップカットともう一つ別で LINE カメラのアプリを使用して進めていきたいと思います。それではやっていきましょう。それではキャップカットを開いていただいて、新しいプロジェクトを追加します。でまずその文字の内側、中に映し出したい映像というのを選択していただきます。で選択できたら追加をしましょう。で一旦ここでキャップカット自体を閉じていただいて、次に LINE カメラのアプリを開きます。でこのアプリを使って何をするかというと、映し出したい文字の画像を作成していきます。なのでまずペイントのところを押していただいて、背景となる黒い背景を選択しましょう。でこれを選択したら編集を押します。で今回流す映像っていうのは16対9の横長の映像なので、そのサイズっていうのを一番左のこのボタンを押していただいて、1対1から16対9のものを、比率のものを選択しましょう。で続いて下の段の T と書いている文字入れのボタンを押します。でここでテキストのところを押していただいて、入力したい文字を入れていきましょう。はい、でテキスト入れたい文字を入力できたら、右上の次へというボタンを押します。でここで文字のフォントを選んでいただくんですけれども、この時選ぶフォントはまあ何でもいいんですけれども、背景のその映像っていうのをより綺麗に見せようと思うと、少し太めのフォントがいいかなと思います。なので今回はこのボールドの太めのフォントを選択していきます。で今の時点ではまあ真っ黒の文字なので、ちょっと背景と同化しているんですが、ここで白い文字にしていただきますので、ここで白を選択しましょう。でこれで OK だったらチェックを、右上のチェックボタンを押します。で文字の大きさですね、ここで右下の矢印ボタンを押しながら拡大縮小していただいて、これぐらいの大きさにしておきます。で OK だったら右上の保存ボタンを押しましょう。これでご自身の写真フォルダに保存されました。ではもう一度キャップカットに戻ります。ではキャップカットを開いていただいて、先ほど追加した映像の画面に戻ります。で続いてここで文字を出現させたいところにバーを持っていっていただいて設定します。で続いてここで下の段のはめ込み合成を押します。はめ込み合成の追加を押していただいて、写真のところから先ほど LINE カメラの方で作成した画像というのを追加していきます。でこちら選択していただいて追加ボタンを押します。でするとちょっと小さく出てきますので、まあ、2本指で調整していただいて、画面いっぱいに調整していきましょう。で続いて今追加した画像のクリップを選択していただいた状態で、下の段のリミックスを押します。でこの中から今回は一番左にある比較括弧くらいを選択していきます。でこのボタンを押していただくと、はい、こんな感じで一発で背景に設定している映像というのが文字の中に映し出されました。でこれで OK なのでチェックボタンを押していただきます。するとこんな感じで、はい、背景の映像というのが文字の中に映し出されてます。でこれだとちょっといきなりなの でここからですね、ここから文字を出したいんですけれども、いきなりちょっと黒い背景になると違和感なので、まあ、この追加した画像を選択していただいた状態で、下の段のアニメーションを押しましょう。でここでフェードインを押していただいて、この中の左から2つ目のフェードインを押していただいて、長さですねを少しちょっとまあ 1.5 秒ぐらいにしておくと、はい、こんな感じで自然に文字が映し出される感じに設定できました。でこれで OK だったら右上の保存ボタンを押していただいて、エクスポートで写真フォルダに保存をしましょう。はい、こんな感じで編集は完了です。意外と簡単に文字の中に映像を映し出す編集というのができますので、まあちょっと別で画像を作っていただくっていう工程はあるんですけれども、こんな感じでやっていただければ普通にテロップを出すより一味違った動画が作成できますので、ぜひ皆さんもやってみてください。今回の動画が少しでも良かった、参考になったと思っていただけましたら、ぜひグッドボタンやチャンネル登録していただけますとすごく嬉しいです。今回も動画を最後まで見ていただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。